内を通っているのは2番のマットクール。あとは追い込み勢。内から3番ナムラクレア。その外を通ってマモキョメンザイ4番でグループ。さらには6番のマットクール、ナムラクレア、マットクール、ナムラクレア、マットクールか、ナムラクレアか、2頭並んだ、ゴールイン。